て。おかわり。よし、いいよ。よし、食うぞ。今日は、なんだこれは。かぼちゃだな。かぼちゃトッピングしてもらったよ。うめえな。ありがとな。うまい。それにしても俺芸達者だろ。お手とおかわりできんだって何見てんだよ。なんだよ。うめえな。